起きれたのね。うん、まあまあ起きれた。待って、みんなコンサートどうだったとかいろいろ言ってくれるんだけど、質問締めなんだけど、ちょっと待ってね、ちょっと眠いから、ちょっと待って、久しぶりの早さ見て思ったこと、身長伸びた、身長伸びたかな、あゆ伸びたって思った、あゆ身長伸びたかな、確かに10ちゃんと並ぶといつも10ちゃんがなんか1センチとか2センチの差じゃなくて、なんかちょっとこういう感じに感じるんだよね。伸びたのかな、学校で身体測定あるから、身体測定あったら、その時どっからお話ししようかね。ハルコン。ハルコンは初めてのコンサートで、4期もたくさん出させてもらって、3、4期のね、3、4期の3、4期のブロックもあって、いるは緊張してるように見えないくらいパフォーマンスやから、本当？何曲歌った？何曲かな？最初1、2曲じゃん？で次3、4期の曲1、2、3じゃん？でその後に旗出て、で旗その後かかと鳴らせ、でその後あるアンコールで4曲かな、4曲、あ間違えた、
10曲歌ったのは9曲だけど、旗入れたら10曲で、そう、なんか一気にこんなに覚えるのも初めてだし、すごく緊張しました。最初のみゆみゆさんが鍵穴してて、その後に待ってね、すごい今泣きそう、ファンの方が、ファンの方が、ファンの方がすごいわーってなってて、なんか、自分は サマーコンサートで見てたから、自分がステージの方に立つんだってなって、すごく感動して嬉しかった。すごく感動しました。すごく嬉しかったし、まだ入って間もないのに赤ピンクのサイリウムを振ってくれる人もいて、すごく嬉しかった、ありがとうって思った。1階にもいたし、2階にもいて、しっかり見つけられました。ありがとう。朝から配信で泣いちゃうとは。ありがとうね。ニコ生でもハヤちゃん見守ってた、ありがとう。そのニコ生の配信で僕なんか1曲目は出ないけど、そのファンの人のコールとかうわーっていうのが大きくてすごく感動して、なんか日向さんの方では裏で泣いたっていう、裏で泣いて1曲目から泣いてたっていう裏話があるけど、2曲目あ間違えた、昼コンサートもそのすごい泣きそうになってた。昨日めっちゃ泣いてみて、こっち側一重になってるんだけど、やだ
なんか以上焼きのなちゃんが背顔のセンターをしててすごくプレッシャーだったと思って、頑張ってきてたから本番出る前に大丈夫だよって言って抱きしめたら、奈々ちゃんがすごい泣きそうな、泣きそうになっててっていうか泣いちゃってで、こっちも泣きそうになってて、ああみそ丸も頑張ったし、あゆも頑張りました。あゆもだけど4期の歌にダンス最高だったよ、ありがとう。いい経験だったよね。うんうん、みそ7センターどよめきだったね、すごいさ、うおーってなってたよね。はい、お昼はまあ感動、初めてですごい感動みたいな感じでした。朝から泣いちゃったよ、親から日向さんの話してもっと泣いちゃうかもしれないな。日向さんの楽曲待って、テロップ過去オッケー、ふぅ、日向さんは、あ、本番前に事件が起きちゃってね、なんか昼は全然どうってことなかったのに、夜は昼なんかああいうの肌が弱いのかな、わからないけど、ハプニングが起きちゃって、なんだっけ待って、あ、そう、なんか昼コンで、昼コンで、すごい暑くなった後に控室戻って、すごいすぐ寒いところに入ったりしたから、なんかいう温度差があるところだと顔がそのなんていうの、腫れちゃうっていうか赤くなっちゃうのね、それプラス花粉でもうそうなっちゃうから、もう顔が赤く腫れ上がっちゃったの。寒暖差アレルギー、え、ワンちゃんそうなのかな、アレルギー出ちゃった、そう出ちゃって、で待って、また泣きそう。で、日向さんの最後のコンサートなのに、神子さんにもあゆの、神子さんにもあゆの、あゆと日向さんのツーショットとか撮ってもらいたいなって思ってたから、あとのコンディションはよくしたかったのに、なんか
アレルギーが出ちゃったのかな。それで、それでそう、なんだっけ、忘れちゃった。ひなたさんの卒業コンサート前に顔の腫れはどうにもできなかったけど、めっちゃファンデーションって塗ったくて赤いやつは消しました。けど自分的にテンションが落ち込んじゃって、なんか日向さんが泣いて、今日めっちゃ泣いてる、やだね、ヘアザーさんの最後の最後のコンサートだし、自分もいい状態を、いい状態で出たかったから、そこはちょっと悔しかったです。あ、もう次の曲行こう。あ、これは本番前ね。で、いつもの配信と雰囲気が違すぎてやっぷもりしちゃう。確かにいつもこんなじゃないもんね。なんか一曲目はすごい、ネタさんの日向さんバレエをやってらして、日向さんが好きになったのはもちろん一番最初はハートミリ入ったのがお顔だけど、その後ミラトルの日向さんを映せるにつれバレエやってる姿も、どんな姿も大好きだから、一番最初の日向さんのおばあちゃんの前に小さい頃の日向さんたくさん出てきたり、二人撮りでソロでやってたり、実家から持ってきてたブレーシューズ履いてたりして、なんか この世界線に入れるってことがもう
やさんのおかげだなみたいな感じがします。それで涙をな裏で流してたら、なんかカメラマンさんがずっと撮ってきてました。もうで、はい、じゃあもう次そのあたちょうで、あたりどりでとか、おばあちゃんですごい泣いたよって話ね。でその後に、いや君に字で出るんだけど、裏で泣いてたからまだまだ涙が収まってなくて、すごい顔で君に字しちゃった。君に字頑張りました。君に字、うん、一番前の列で踊らせていただいて、端っこだけど前の席、あのどこで踊らせていただけて、すごい嬉しかったです。で、で、4曲目の法定速度は、うちらは卒業公演の方で、あの、見てた、あ、踊ってたんだけど、なんかその4期が、4期と日向さんだけと、その4期も一応踊ってるけど、先輩方と日向さんっていうので、なんか比べられてちゃうんじゃないかって思って、先輩方負けないように頑張ろうって思いながら、卒業公演の方はやったつもりです。コンサートももちろん頑張りました。山台が思ったよりも狭くて、初めて立つとこだから踊れるのか心配だったけど、頑張りました。あと MC は、あの、そう、ナタさんにあだ名をつけてもらったって言いますね。なんか、ナタさん、日向さんに卒業公演の時のね、そう、あゆじろうってあだ名をつけたのあったんだけど、そう、中村あゆかさんはやめといた方がいいって言うから、やめた方がいいのかな。じゃあこの話はまた今度にしようか。滑り丸々検証、滑り刃のやつかな。でもそんな日向さんも可愛いよね。まあ、ゆじろうの話はまた今度にしますね。長くなりそうなのでね。で、次うちが出た曲は、涙売りの少女なんだけど、涙売りの少女
なんか表現の仕方がすごく難しくて、なんて言えばいいんだろう、なんかの間、待ってね、めっちゃ言葉が出てこない。表現の仕方が難しくて、なんて言うんだろうな、踊りがそんな激しくないから、逆にその分顔とか、そのでも会場は大きいから大きく踊らないと見せれないというか、なんかあれってなっちゃうから、結構大きく踊って、でラップのところはすごいイエイって感じなんだけど、そのイエイって感じが踊っ、そのサビとか A メロで踊ったりしてるところと逆に雰囲気が違うから、それもそれでなんかどうやればいいのか分かんなくて、たくさんダンスの先生にアドバイスをもらいながら頑張ってます。衣装は AKB さんの方から、ほんとそこからなんていうの、取り寄せて、なんて言えばいいのかな、そうからお借りして、小島春菜さんの置きました、あの小千春さんですよの置きました。私の衣装なんかちっちゃくって、あばら骨、あばらの骨、なんかあばら骨を、なんかもう骨格から違うっていうか、あゆはもうすごいあばらが締め付けられてた感じがしましたね。だからその涙売りの衣装が入らなかったらちょっと怖いからって言って、お昼ご飯コーンスープしか食べなかったてかなんか食欲が湧かなかった。あばら痛かった、いやそんな痛くはないんだけど、なんかすごいあばらに当たるくらいちっちゃいみたいな、なんかね、そうすごいよね。ハユも名前聞いた時、え、やばいみたいな、あのテレビで見てた人みたいな、すごいなって思いました。手袋とか髪飾りもなのかな、全部 AKB48 さんので、多分だから小島さんがつけてた手袋をあゆもはめてるって思ったら、すごい、すごいなって思いました。リッティングの時からすごいテンションが上がってました。なんかそう、食べなかったコーンスープしか飲まなかったのは、普通にその肌が、肌が荒れちゃったっていうか、そのね、さっきのハプニングのやつがあったから、それでのテンション落ちてて、普通に食欲が湧かなかったのね。それしか食べてないです。でもちょっとペンネみたいなのが出て、なんか昨日給食形式みたいな感じの出て、それでペンネはちょっと食べたかも、そういえば。うん、ペンネ食べました。で次はなたさんのバックダンサーをさせていただいて、なたさん直々に選んでいただけて、すごくね、嬉しかった。
彼女と波乗りかき氷をさせていただいて、なんかマシモさんがすごい練習の時からたくさん教えてくださって、なんかね、とにかく元気に頑張ってねって本番前も言ってくれて、待って、めっちゃまた泣きそうになってる、本番前に言ってくださって、すごく嬉しくて、そう、ソロ公演で、はい、もう見たソロ公演でのやつに出れるんだって思ったら、もうすごい感激だって。元気よくってどうしたらいいんだろうって思って、すごいそれも研究しながら踊った。なんかただただ大きく踊る、まあ大きく踊るも大切なんだけど、とはなんかまた違うくて、でもすごい考えながら頑張ってました。新潟さんの横で踊れてすごく楽しかったです、ありがとうございました。なんかその新潟さんのその初代バックダンサーをやってたマシモさんだけじゃなくて、その他の3人の方も見に来てくださってたらしくて、見に来てくださってて、だからその本番前にいるよみたいなのを三村さんとマシモさんに言われて、すんごく緊張しました。バックダンサーは本当に練習の時から、なんかまだ練習の通しとかだと全然他の曲は、まあ、緊張は一応するけど、なんかなんて言うんだろうな、そこまでなんか心臓がバクバクみたいな感じ以外にも全然バクバクぐらいにはいかなかったのね。だけどすごいバックダンサーの曲の前とかになると、マジですごい心臓がバクバクしてる。なんか練習の時からすごく心臓バクバクになりました。緊張してて、本番もめちゃめちゃ緊張してました。昨日のあいちゃん見ててさらに好きになりました。ありがとう、ありがとう。これも検証できてよかった。そうです、本当に本当に嬉しかった。なたさんの後ろで踊れて、マシマさんがたくさんなたさんの背中を見てね、なたさんのファンたくさん掴んできてねって言ってて、お日様のバックダンサーとかすごすぎてね、すごいよね、いいこと言うな。はい、貴重な経験、そう、貴重な機会でした。待って、時間やばい。で、次4期の曲なんだけど、夜明けメイビーとジョンジョンよろしくやらせていただいて、夜明けメイビーはの前になんかその待機してる時に、日向さんと同じ方から出るんだけど、日向さんが頑張ろうねって声かけてくださって、すごい緊張してたのを和らいでくれたというかですかね。これからガユちゃんが私のお師様、嬉しいこと言ってくれるな、ありがとう。純夜最高やった、マジはよかったです。言い訳メイビーもね、日向さんの横に立ってる、横に立ってるところ、なんて言えばいいのかな、横に立ってる、位置、立ち位置が多くて、
すごく嬉しかったし、ずっと日向さんを見ながらっていうか、なんていうの、視界に入っちゃうのね、絶対に。だから入っちゃう今はパフォーマンスしてて、あ、日向さんいるって思いながらパフォーマンスしてました。大ちゃんダンスよかった、ありがとうございます。久しぶりにあらまーって叫んだはい、で順調よろしくもね、順調よろしくは本当になんか移動が大変で、練習の時から苦戦してて、ここはこう動線通してっていうのをすごい4期生の中で頑張って研究してというかうんですね。で、うん、頑張りました研究生の中で。みんな4期な、4期でこれここはこうかいいんじゃないとか、あの日向さんからアドバイスもらったところこうだから間違いないようにねみたいな感じで言ったりして頑張ってました。80分、あ、ほんとだ、やばい、あと1分お話できるかな。順調と言い訳の次はマックスか、うん、マックスはもうなたさん、なんか終わりにマジどんどん近づいてて、すごい泣きそうになりながらやってました。あの、自分はセットリストを分かってるから、セットリストだから本当に、あ、もう終わっちゃう、最後の方だどうしようみたいななってました。で次僕隊、僕隊もねすごい泣きそうになりながら歌って踊って、ちょっと間違えちゃったとこがあるけど、そこは悔しいんですけど、なんか泣くの怒られすぎて頭が回らなかった僕たい。だって僕たいね、なんで最後の曲とか言うのみたいな思って、そのアンコール前の最後の曲とか言うのって思って、本当に悲しかったですね。ハラちゃんがキラキラしてたよ、あ、ありがとう。確かにだよね、ずっと泣きそう、一人だねえ、それなマジで、もう全部、あ、マジでカーテンの柄大好きなんだよね。なんかみはるさんとひなたさん、マジタイでカーテンの柄やるっていう時点でもう、あ、いや本当に、あの、そんな瀬戸りが出た瞬間に本当に泣きそうになってた。うん、連絡つかないんだ。今度なんかさ、なたさんのなんていうの、あれで、あれし、なんで、あれであれしたいって変だよね。待って、なたさんの卒業コンサートの曲でカラオケ配信したいね。まだ3時間ぐらい話しそうだ、それな。けどもうさ、見たよ、8時12分、もう切らないとね、まだ話し終わってないのに。じゃあまた明日かな。待って、明日さ、明日からさ、ずっと朝早くなりそう、配信もしかしたら40分じゃ足りない、それはそう、そうだよね。あ、もうもっと話したいけど、続きはまた明日にしようかな。そういえばあの30日記念、1ヶ月記念、配信1ヶ月記念のさ、あの配信内容の、あの、案待ってるから、メールのよろしく。じゃあね、またアンコールの話はまた今度やります。じゃあね、バイバイ、今日はいっぱい泣いちゃってごめんなさい。じゃあね、バイバーイ。